単純に反感をいたしました。この年にしてみたか、こんなもんそこがあってきちんとにしました。この半分1000万によって、集客から見ると細かいシピカに鉄心ペンシル天熱にかけ使えないとして死に中止しました。鉄心を叩いて元の曲が金消してみこのような金属で脆くて硬いものに叩くにも割れてしまう。タブした方にもなし。マシン集約変形してったからそうしようもないですね。4月シピが入って結なってしまった